ハドラ・ザボエラの強襲後、パプニカへ帰還した一行。早速レオナは自分にしかできないことの準備を開始し、その間残った仲間たちは休養や修行を行うことに。ダイは紋章の力を制御する修行の最中、レオナから紋章の力に耐えうる新しい服と新たなパプニカのナイフをもらう。修行の結果判明したダイの弱点として、まだうまく力の配分ができず長期戦が難しいこと、そして神魔合流拳のようなドラゴンの騎士の使用に耐えられる武器がないことが問題となる。そんな中、ロモスで開かれる武術大会で優勝者に与えられる賞品が伝説の覇者の剣であると聞いたダイとポップ。二人は武術大会の情報を持ち帰ったエイミから大会の開催日が今日であると聞き、急いでロモスへと向かう。一方ヒュンケルは鎧の魔装でアバン流操作法をマスターするため修行に出るとクロコダインたちへ伝え、パプニカを離れる。ダイたちはそれぞれの目標に向かって進み始めたのだった。ダイ君たちは覇者の剣を手に入れてくるかの。あら、これ武術大会の予選開始は正午だけど、受付はその1時間前までだって。今はとっくに過ぎているわ。時間切れ。なんとかならねえのかよ。わざわざパプニカからすっ飛んできたのに。ああ、勇者様の頼み、なんとかして差し上げたいところですが、主催者より規則は規則と厳命なので。ああ、バカバカしい。何のために必死こいてここまで来たんだよ。でもせっかくだから武術大会っていうのを見てかない？なんかの参考になるかもよ。興味ないね。ロモスの国内武術大会だろ？ろくなやついねえよ。おい、早く来いよ。すっげえ可愛い子ちゃんが出場してるぞ。案外参考になるかもしんないな。どれ、どんな可愛い子ちゃんだ。なんかすげえや。やっぱ帰るか。こんな化け物みたいな力の持ち主が可愛い顔してるわけがねえよ。聞こえたわよ、ポップ。3分15秒武闘家マーム選手の KO 勝ちです。ごめちゃん、ダイ、ポップ、マーム。そっか、この武術大会に出ていたんだね、武闘家として。ええ、驚いたわ。まさかこんなところで会うなんて。ポップ、どうしたんだよ。ポップ、本当にマームか。わかんねえぞ、また偽物かもしれねえ。よし。何よ。本物のマームならザボエラなんかと目の輝きが違うはず。何のつもりよ。この一撃は本物だな。誰だこの野郎。なんで大ネズミがここに。文句があるのか。モンスターは参加できないなんてルールはなかったぞ。
マームさんに失礼な真似をしてこの通りすがりの変質者め。違う違う、やめなさい。チュー、話したでしょ。彼らが私の仲間のダイとポップ、それにゴメちゃんよ。え、こいつらが勇者様ご一行？うっそー、うそじゃねえ。こんの野郎、いきなり舐めた真似しやがって。丸焼きにしてやる。待ってポップ、私の兄弟子なの、許してあげて。兄弟子？このネズコウが？そうよ、私と同じ武術の神と呼ばれる剣聖ブロキーナ様に剣法を習った空手ネズミのチウよ。そうか、じゃあ君が噂に聞いた勇者ダイ君かね。なんだ、意外と小さいんだな。え、そうかな。続く対戦はレスラーゴメス選手対空手ネズミのチウ選手。両者試合場へ。まあゆっくり僕の強さを見ていてくれたまえ。マムさん、軽くやっつけてきますからね。おい変態魔法使い、お前には後で話がある、逃げるなよ。ごめんね、でもあれで結構いいところもあるのよ。どういうやつなのあいつ。もともとは悪いモンスターで近くの村で暴れていたの。それをブロキーナ老師が捕まえて徹底的に修行させたんですって。おかげで魔王の邪悪な意志も跳ね返せるぐらいに強い心を持ち、勉強して言葉も話せるようになったの。ところでダイたちはどうしてここに？俺たち潮流軍団と戦ってさ、もう大変で、ポップなんていっぺん死んじゃったんだよ。それどういうこと？いや、そのてなわけでよ。それで覇者の剣が欲しかったのね。うん、マームが優勝してくれたら。私優勝しても覇者の剣は受け取らないわ。親子が殺し合うための手助けなんかできない。マーム、盛況で何よりであったな、ザムザ殿。はい、これも王様のお力添えのおかげ。いやいや、腕自慢を集めて国力増強を図ろうとしたそなたに同意したまでじゃよ。強いのがいっぱい出てくるといいの。無論ですとも王様。それが狙いですから。いくらバランが敵とはいえ、せっかく巡り会えたお父さんなのに。それを倒すための武器なら第二覇者の剣は持たせたくないわ。マム、ドラゴンの騎士の力、それは世界を滅ぼしてしまうかもしれない恐ろしい力だ。実際バランはその力で人間を滅ぼそうとしている。だけどダイは今までその恐ろしい力を正しいことに使ってきたんだ。だからダイにバランと戦えるだけの武器をなんとかしてやりたいんだよ。マム、俺はバランを倒したいんじゃないんだ、見せてやりたいんだよ。あの人が言ってるドラゴンの騎士の俺より、じいちゃんに育てられてアバン先生に教わってみんなと一緒に戦ってきた俺の方がずっとすごいんだってこと。だけどそれには神魔合流剣と渡り合える覇者の剣が必要なんだ。もし危険なことに剣を使いそうになったら
俺をガツンとやってもいいからさ。わかったわ、ダイ。急にいろいろ聞いちゃったから驚いちゃったけど、覇者の剣、きっとこの腕で取ってあげるわよ、マーム。よし、チユの応援に行かないと。弱いね、あいつ。うん、努力はするんだけどね。やるね、君。僕をここまで苦しめたのはロースとマムさん以外では初めてだよ。あなた、私とロース以外の人と組手したことないでしょ。強がってんじゃねえぞ、このチビネズミが。笑っていられるのも今のうちだ。この僕の必殺剣を見て吠え面かくなよ。あ、出るわ。大岩をも砕く銃の必殺技が。行くぞ、キルト、ブンブン剣。あちぇ。大岩は反撃してこねえもんな。2分5秒レスラーゴメス選手の KO 勝ちです。ねえ、僕の必殺技がなぜ負けたんだ。チユ、言いにくいことだけど、あなたの弱点が分かったわ。あなた、大ネズミだから手足が短いのよ。リーチがないのか。そりゃ武闘家にしたら致命的な弱点だな。そんな、あのさ、元気出せよ。うるさいな。僕はたった今武闘家として死刑宣告に近い事実を知ったばかりなんだぞ。慰めはよしてくれ。いざとなったら頭突きとか体当たりで戦えばいいじゃんか。パワーはあるんだし。じゃあ君は頭突きや体当たりで戦うヒーローをかっこいいと思うのかね。かっこよくなくてはダメなんだよ。そもそも僕がこの大会に出たのはマムさんにかっこいいところを見せようと。なんだと？てめえ、モンスターの分際でそんな大それたこと。うるさいやつだな。だいたいお前は一目見た時から気に入らなかったぞ。そうか、お前マームさんの昔の男だな。2ゴールドある。これできっぱり別れてくれたまえ。どこでそんなくだらねえことを覚えやがったんだ、このクソネズミ。貴様、武闘家に手を挙げるとはいい度胸だ。吠え面かくなよ。あちゅー。うん、今日はこのぐらいで勘弁してやる。変なやつと知り合っちゃったな。ロモス武術大会トーナメントは進み、ついにベスト8が出揃った。屈強な男たちや謎の実力者、そして今大会の注目選手、武闘家マーム。果たして誰が優勝し覇者の剣を手に入れるのか。武術大会の主催者ザムザによる決勝トーナメントの説明が始まろうとしていた。諸君、よく勝ち残った。想像以上のメンバーで私は大いに満足している。国王陛下にご提案申し上げ、この大会を開いた甲斐があった。実に素晴らしい素材が集まったものだ。お前たち8人は明日の魔王軍の血肉となるのだ。閉じ込められる。ご協力感謝します、ロモス王。これで我が魔王軍も大いに助かる。貴様は。魔王軍、ローマ師団長ザボエラが一子、ローマ学士ザムザだ。
我が妖魔師団が研究中の超魔生物学の実験体として、どうしても強靭な肉体を持つ人間が欲しくてな。お前を利用してこの武術大会を開かせたのだ。おまけに魔王軍に逆らいうる人間を一気にロモスから奪える。まさに一石二鳥の作戦よ。この8人は俺がもらう。そのついでにロモスを。お前の命も消せれば言うことなし。死ね。ダイ、ポップ、お前たち魔王軍の思い通りにはさせない。俺が相手だ。勇者ダイか。考えようによっては一石二鳥が三鳥になったかもしれんな。くそ、冗談じゃねえ。魔王軍なんぞに捕まってたまるか。キレン、魔法も効かない。これはただの檻ではないぞ。生きてるよこの檻。え、生き物。マムさん、くそ、この俺のバイオプリズンに汚い手で触るな、このドブネズミめ。お前などモルモットにもならん。消えろ。やめろ。これがドラゴンの騎士の力。チュウ、コメちゃん、ポップのところへ。マームたちを離せ。さもないとただじゃ置かないぞ。素晴らしい。これこそ本物の、本物のドラゴンの騎士の力だ。何がおかしい。おかしいんじゃない、嬉しいのさ。お前が現れた時には正直ドキリとしたが、本物のドラゴンの騎士が見られるならこれほどありがたい偶然はない。我らの研究目標はドラゴンの騎士の力に到達することなのだから。我ら妖魔師団は魔力においては他軍を圧倒するが、パワーと生命力がない。それを補うために父ザボエラの発案で俺が密かに研究を続けていたのが超魔生物学なのだ。超魔生物学。超魔、すなわち魔族を超えうるもの。我々はありとあらゆるモンスターの長所を移植手術することによって人工的に超魔生物を誕生させることを思いついていたのさ。そしてお前の父バランがリューマ人の姿を見せた時、我々は確信した。これだ、これこそが超魔生物学の到達点なのだと。まさに神が作りたもうた究極の生物兵器と呼べる存在だ。兵器だと。そのためには実験材料が必要だ。使い捨てのモルモットには体力の強い人間がぴったりなんだよ。そんなことは俺が許さない。まあせいぜい怒って戦うんだな。俺は見たい、お前が本気を出した時の力を。お前は最高のサンプルなんだ。お前の親父みたいな化け物を作るためのな。黙れ。変だぜ、大のドラゴンの力は本気になりゃ山を砕き大地を割るぐらいすげえ破壊力なんだ。いくら魔族が人間より強い体を持ってるからって五体満足でいられるわけがねえ。なのにあいつはあちこち傷ついちゃいるが倒れる気配がねえ。なんだ、初めての実戦でビビってんのか。バカ言うな、誰がビビるもんか。ただなんだか知らないけどあいつを見てたら尻尾が勝手にフルフル言い出したんだ。不思議に思っているな。
なぜただの魔族である、この俺の体を砕けないかを。さて、なぜだかな。紋章戦決まった。ドラゴンの騎士の必殺技だぜありゃ。やはり超魔生物の力をもってすればドラゴンの騎士に勝てる。まさかあいつ自身がすでに。そう、超魔生物は 90% まで完成していたのだ。このザムザ自身をベースとしてな。陶器を操る力と柔軟な皮膚組織を持つモンスターの長所をもってすれば、その程度の攻撃はわけなくさばける。ドラゴンの騎士の力十分に見せてもらった。今度はお前が見るがいい。100種類以上のモンスターの長所ばかりを取り入れて作り出された究極の超魔生物の力を。これが超魔生物。気を引き締めてかからねえとな。ゴーうひー。治癒が本能的にビビるわけだぜ。こいつはまさしく全モンスターの集大成みてえなやつだ。さあかかってこい、タイ。お前をこの超魔生物ザムザ様の名誉ある対戦相手第1号に選んでやったのだ。せいぜいありがたく思うがいいわ。何よ。速い。でけえくせになんてスピードなんだ。ほう、やるな。さすがと言うべきか。さっきとは段違いのパワーだ。このままじゃ。やべえ、ダイのやつ飛ばしすぎて限界時間をオーバーしちまったんだ。このまま一気に食い殺してくれる。腹から口が。さあ俺の血肉となるがいい、ドラゴンの騎士よ。だが、ついに力尽きたようだな。
ここまで破壊力を収束させたギラを連発するとは。今だ、メランゾーマ。チュウ、ダイオ。無理もね、ザムザはモンスターのすげえとこばっかり集まってんだ。きっと本能的にかなわねえって分かっちまうんだ。みんな、王様を頼んだぜ。ダイ、しっかりしろ。うわ、見かけによらず大した魔法使いだ。お前は、お前もいいモルモットになるぞ。なぜだ、そのハサミはさっきダイがぶっ壊したはずなのに。俺のギラでつけた傷ももう治っている。言ったはずだ、超魔生物は究極の魔獣だと。いかなる外傷もすぐさま戦闘中に治癒してしまう肉体を持っているのだ。すでに9割方この肉体は完成している。残る課題は変身すると呪文が使えなくなる点だが、お前たち勇者一味を倒してからゆっくり研究し完成させればよい。超魔、すなわち魔族を超えうる者。みんな、王様を頼んだぜ。見かけによらず大した魔法使いだ。お前は、お前もいいモルモットになるぞ。言ったはずだ、超魔生物は究極の魔獣だと。いかなる外傷もすぐさま戦闘中に治癒してしまう肉体を持っているのだ。マジかよ。てやてそやはっやっはぁ、焼き尽くしてやるぜ。ゴミだ。俺はゴミじゃない。このまま一気に食い殺してくれる。もうダメか。これどうだ。究極の魔獣の力を。
闘気を集中して放った。クロコダインの獣王快進撃みたいなものか。覚えておくんだな。猛獣は食事の邪魔をされると暴れ回るのだ。やめろ。ごちそうさま。生きたまま丸飲みにしたが、俺の体内の強力な分解液によってすぐさま溶けてしまうはず。無駄なあがきはやめておけ。今の俺に殺されるよりはモルモットとしてしばらく生きた方がまだマシだろう。冗談じゃねえ。どっちもごめんな。確かあの中にもフォブスターとかいう魔法使いがいたな。いいだろう、モルモットは足りている。お前はダイと共にその身を捧げるがよい。待てー、魔王軍の化け物。これ以上の悪事は許さんぞ。この僕に痛めつけられたくなかったら降伏してみんなを解放したまえ。血迷ったかザコミが。ダイですらこの俺に敗れたのを見ていなかったのか。勇者ダイ君もこの僕が助ける。行くぞー。あっちー。言わんこっちゃねえ。波の人間のリーチでも攻撃が届かねえのに、あんなでけえやつと戦えるわけがねえだろうが。くそ、まだまだ。逃げろ、逃げるんだチュウ。ポップ、それにチュウまでも。無駄だよ、やめときな。そいつは俺様の怪力でもびくともしねえんだ。あんたの細腕じゃ無理だぞ。力だけじゃない、剣でも切れないんだ。呪文も効かねえ。ありとあらゆる攻撃を吸収してしまうんだろう。脱出不可能ってわけだ。私は諦めないわ。仲間がやられてしまいそうだっていうのにじっとなんかしてられない。ダメだよそれじゃ。このピンチを脱出できるのは君だけだ。君が修行で身につけた力の全てを発揮すれば必ずここから脱出できるはずだよ。あなたはまさか。体がしびれる。まだまだ。俺にできるか、あれが。まだ駆け出しの時にたった一人で絶対に勝ち目のねえ相手に向かっていくことが。いや無理だ、絶対にできなかった。ちょっとだけ見直したぜ禰豆子。あの腹の口でも奴は息をしているんだ。だったら、うわっ。畜生、お前だけにはカッコ悪いとこ見せたくなかったのに。そうかい。だが逃げずに戦ってるだけでも立派なもんだ。しけえな。仲間を見捨てて逃げちまうような奴は最低のクズだ。耳が痛いぜ。おい禰豆子、ダイを救出する手があるんだが、お前も一口乗らないか。そんなことができるのか。ああ、いいか、今から奴の腹の口が開く。そしたらお前のパワーで一発腹にぶちかませ、そのショックでダイは飛び出す。それ以上遊んでいる暇はない。一気にひねり殺してやるわ。
緒に行きましょう。半端な呪文じゃすぐに復元しちまう。悪党の技でイメージ悪いけど、あれしかねえ。フィンガーフレアボムズ。すごい、メラゾーマ3発を同時に打ち出すなんて。本当は5発撃つんだけどよ、俺の全魔法力を注いでもあれが限界みてえだ。だが十分効果があるはず。あの炎はちょっとやそっとじゃ消えねえ。だから奴の皮膚が炎に耐えられても顔の周りの空気が燃えて息ができなくなっちまう。息ができなくなれば奴はもう一つの口を開いて呼吸しなければならなくなるはずだ。つまり大が閉じ込められてるあの口をよ。苦しい、呼吸ができん。ダメだ、もう我慢できん。今だチュウ、ドテッパラめがけて一発ぶちかましてくれ。任せたまえ。いざとなったら頭突きとか体当たりで戦えばいいじゃんか。そうだ、こうなったら格好なんか気にしてはいられない。いくぞ。出た、ダイだ。今の技案外かっこよかったぞ。必殺技の名前をつけなければ。ふむ、急速くるくる剣と命名しよう。貴様ら、絶対に許さんぞ。ゴミのくせに皆殺しだ。ダメだ、動けねえ。何？バカな、このしびれガスの中で平然と。魔法力だよ。彼女の体の周囲に白い光のようなものが見えるだろう。あれは微弱な回復系の魔法力を全身に張り巡らしているんだ。この牢にはあらゆる攻撃が通じない。でも生命体であることは間違いないわ。老人、武神流飛扬儀、今こそ使わせていただきます。はあ、無理だ、できるわけがない。小娘の力で何ができる。バカな、俺のバイオプリズンが。みんなを離してもらうわ。ベホイミ。わお、さすが元僧侶戦士。
この小娘が絶対に許さん。モルモットどころかこの場で廃棄処分だ。お前は今まで戦った敵の中でもあなたは最低だわ。神様がくれた人間たちの命、モンスターたちの命、それをもてあそぶなんて絶対に誰にも許されないことよ。うるさい。これは素晴らしい実験だ。魔族が神に近づくための偉業の一つなのだ。人間やモンスター風情がどう生きようが死のうが俺の知ったことではないわ。なら教えてあげるわ、命の痛みを。こわっ、バカな、再生が始まらない。なぜだ。出た、マームさんの最強剣、ブロキーナ老師から伝授された武神流最大の秘奥義、戦火烈光剣だ。ガー、まさかバイオプリズムを破ったのもこの力か。そんなバカな、俺は超魔生物、超魔生物は絶対に無敵なのだ。バカな、俺のバイオプリズンが。みんなを離してもらうわ。マム、腹に衝撃を。そうすりゃ飲み込まれちまった台が飛び出す。武道家の力見せてあげる。はい、援護するわ。ほれ、死ぬ。生物は絶対に無…これが武神流の力よ、戦火烈光剣。蹴りはフェイント、武神流戦火烈光剣。どうわ、やったぜ、台が飛び出した。よかった生きてる。もう少し遅かったら強力な遺産で溶かされてたかもしれねえ。この新しい服のおかげかもな。ありがとうよマム、台はなんとか無事だぜ。チュウ、あなたの持ってるアイテムで台の回復を。任せてください。うわ、こんな俺の不滅の肉体が、なぜだ、なぜだ。とんでもねえ強さだぜマム。それに加えてあの必殺剣のすげえこと。驚いたかね。あれがブロキーナ老師の武神流の奥深さであり、マームさんの最強剣、戦火烈光剣なのだよ。そう、戦火烈光剣だよ。マームは武術の修行の中、武術の神様と呼ばれるシ・ブロキーナから武神流の最高の奥義、戦火烈光剣について教えられていた。戦火烈光剣とは武神流剣法と魔法意味という呪文を組み合わせた技。魔法意味は
過度の回復系魔法力により生体組織を破壊してしまうという呪文であり、卓越した僧侶や賢者のみが対モンスター用の切り札として操ったという。ブロキーナはその呪文と武神流剣法を併用することで敵の体に致命的なショックを与える技、戦火烈光剣を編み出したという。魔法意味の効果や技の詳細を教えられ、恐ろしい技だとつぶやくマーム。それにブロキーナはうなずき、だからこそこの技の恐ろしさが実感できるものにしか伝授できないのだと話す。だがマームならば、その優しさと正義の心を信じて奥義を教えるのだと話すブロキーナ。覚悟を決めたマームはブロキーナへ奥義の伝授を願い出たのだった。助かったのかい俺。ダイ、気がついたか。ああ、マームのおかげだ。戦い方もあるのか。ダイ、おいてめえ、何か道具持ってんじゃねえのかよ。あるなら早くダイのダメージを回復しろ。おお、そうだった。僕はこの道着の中に秘蔵の品をいっぱい隠し持っているのだよ。今薬草を出してあげるから感謝したまえ。おかしい、ないぞ。いつも僕は薬草を5つは持ち歩いているのに。そうだ、この間山でモーモに襲われた時全部使ってしまったんだった。そんな雑魚相手に薬草5つも使い切るんじゃねえ。とどめ。このザムザ様の頭はまだまだ冴えている。お前の攻撃は2種類に分かれている。光っている拳とそうでない攻撃とだ。つまりお前の技は全身で使えるわけではなく、その拳、しかも命中する瞬間に限られると読んだのよ。それは特殊な被膜粘液、ちょっとやそっとじゃ取れん。あの光の剣が使えねえと、いくらマームでも。何かねえのか。何か体力を回復できれば何でもいい。これは涙のどんぐり。その名の通り、スズメの涙ほどの体力が回復するのだ。それでいいよ、それさえあれば。頼むチュウ、そのどんぐりを持って俺をあそこへ。急いでくれ。あの技さえ封じれば、不死身の俺に通じる技はない。くたばれ小娘。マム、何か手があるなら早く、早くしてくれ。結構見た目より重いんだな君は。ごめん、でもあの剣の場所まで行く体力も取っておきたいんだ。最後に爆発させる一瞬のためにね。マームの戦い方を見ていたら分かった、俺の紋章の力の使い方にどれだけ無駄があったのかが。マームの光る拳のように、攻撃のその一瞬だけに全パワーを集中して爆発させればいい。たとえほんの一握りの力でも、それら全てを最後に使えば奴に勝てるはずだ。ずいぶん手こずらせてくれたな。あの不思議な技の正体は気になるが、お前のような危険人物は殺すに限る。
ところに。ダイは何かしようとしているんだわ。何でもいい、こいつの注意を少しでも引かないと。モルモットはいつもこうだ。死ぬのが分かっているのに必死であがきよる。ゴミ同然の存在のくせにな。命にゴミ同然のもんなんて一つもない。たとえどんな生物でも、それが分からないとしたら、あなたこそ本当のゴミよ。良いかザムザよ、お前は道具なのだ。力を、知恵を身につけよう。わしのためにそれを役立てよ。さもなくばお前はゴミじゃ。あ、そうじゃる。役に立たない道具、そりゃゴミ以外の何でもあるまいって。俺はゴミじゃない。力も頭脳も最高なんだ。今なら妖魔師団長だって百獣魔団長だって務まる。俺をバカにするな。チュウ、早くあのどんぐりを。ほんのわずかだけど、パワーが戻った気がするよ。覇者の剣よ、俺に力を貸してくれ。あの小僧、いつの間に剣を。メラだ。あんた、いつの間に。いいからメラをマームに撃つのだ、早く。ほうか、よし、マム。それで粘液を。しまった。戦火烈光剣。この一瞬に俺の全てを込めて、アーバーンストラッシュ。やったのか。究極の超魔生物の俺がこんなゴミみたいな連中に。なぜだ、なぜなんだ。どこで計算が狂ったんだ。負ける要素はなかったのに、なぜ。さあね、ネズミにでも聞いてみるんだな。追い詰められたネズミによ。そうか、負ける要素は下等生物をゴミと侮った。俺の心の中にあったのか。よくやったなダイ、すげえアバンストラッシュだったぜ。ああ、この覇者の剣のおかげ。覇者の剣がボロボロになるなんて。伝説の剣でも大のドラゴンの力には耐えられないのか。残念だったな。そいつは精巧に作られた偽物。本物の覇者の剣はすでにハドラー様に献上済みだ。そしてこれさえ献上できれば俺の使命は終わる。届け我が父のもとへ。てめえ何をしやがった。我が父に送ったのだ。
あの中には超魔生物の研究の成果を含む俺の知識の全てが詰まっている。残りの研究は父が引き継いで完成してくれる。バカ野郎、てめえの親父ってのはザボエラだろうが。あいつがそんなことやって感謝するような玉かよ。わかっているさ、そんなこと。あの父は自分以外の全てを道具としか見ていない。俺が死んでも涙一つ流さないだろう。だがあんな父でも俺の父であることに変わりはない。これが超魔生物となった者の定め。破れ去った時には死体すら残さず黒き灰となって散るのだ。神が与えた命に手を加えた天罰かもな。ザムザ、同情などいらん。俺は十分に満足しているのだ。束の間とはいえ地上最強の肉体に限りなく近づけたことも、そしてお前たちとの戦いにもな。だがいつか完全なる超魔生物がお前たちを倒しに来る。俺の戦いは無駄じゃなかった。そうさ、決して無駄ではなかったはず。こいつ親父に褒めてもらいたかったんだろうな。表面上はどうあれ、きっと心の底では父親の愛を求めていたんだわ。わかる。俺なんとなくわかるよ。魔王軍との戦いに向けてレオナ姫はサミットを企画しておる。サミット？そうじゃ、世界中の王や最高指導者たちが一堂に会して世界会議を行うんじゃ。今まで各国の王たちは連携を取らず、そこを魔王軍につけ込まれた。そのためオーザム、リンガイア、カールの3つは滅ぼされてしまった。だがパプニカの若き指導者レオナ姫の呼びかけで残る国の王たちはその力を合わせ魔王軍に立ち向かうことを決意したんじゃよ。レオナにしかできないことってそれだったんだ。サミットはいつどこで開催されるのですか？魔王軍に漏れぬよう秘密にしていたが、もうよかろう。数日中にパプニカのある場所で行われる。わしも今夜パプニカに向けて出航するが、ダイオ、お前たちも一緒に行くかね？だけど覇者の剣は手に入れ損なっちまったからな。ねえ、サミットに世界中の偉い人が集まるなら伝説の武器の情報を誰かから聞けるかも。そうか、王様、俺たちはポップのルーラで今すぐパプニカに戻ります。思い立ったらすぐ行動か。相変わらずじゃの。待ってくれ。ありがとう。君たちがいなかったら俺たちは全員やられていた。さすがは真の勇者たちだ。なぜだ、なぜあんなにかっこよく大活躍したこの僕の功績について誰も触れようとしないのだ。みんな、どうして言ってくれないのだ。僕が、この僕が。これ予算か、みっともない真似は。なんだと？この幽霊小僧め、お前なんかに偉そうに説教される筋合いはないわ。まだわからないの？その人はブロキーナ老師よ。このじいさんが武術の神様？老師、なぜこんなことを？お前たちの上達具合が気になってな。老体に鞭打って紛れ込んでいたのじゃ。まさかあんなことになるとは思わなんだが、ま、結果的にマームの修行の成果が見られてよかったよ。お前もいい勉強になったじゃろ、チウ。わしに拾われてから3年、チウ。
ともお前が上達しなかったのは変に格好ばかりつけとったからじゃ。だが土壇場でなりふり構わず放ったお前の技は今までにない威力があっただろう。一つ成長したな。根津子よ、おめえも立派な英雄の一人だぜ。根性だけなら貴公がロモス一だ。こういうものさ、チュー、名声は後からやってくる。最初から求めてはいけない。ロシー、いい師匠じゃねえか。じゃ、行くか。ロシー、僕もマームさんたちと一緒に旅に出ようと思います。いいよ、大君たちがいいって言うのなら。では、お世話になりました。待ちたまえ、君たち。どうしてもというのなら、この僕の力を貸してあげるよ。ルーラ、待って待ってよ。もう意地悪ね。老師に言われたことがちっとも身になってねえから、ちょっとからかってやったのさ。でも不思議なやつだよね、あいつ。あいつを見てると、なんだか人間だとかそうじゃないとかなんて悩んでいた自分がすごくちっぽけに思えてくるよ。そうだな、あんなのが一人いてもいいかな。その後、ポップのルーラでパプニカへ帰還した第一行をクロコダインが出迎える。マームとの再会に喜ぶクロコダイン、そして新たな仲間チウの紹介を終え、クロコダインはダイたちへレオナや各国の王たちが集まるサミットの会場、パプニカ大礼拝堂を示す。人間たちが協力し合い、魔王軍へ対抗しようと模索する中、また新たな脅威も迫るのであった。レオナがサミットを企画していることを聞き、パプニカに戻った一行。レオナは世界中の国の指導者を呼びたかったが、滅んだ国のうちリンガイア王国のバウスン将軍を救出できたのみだという。ダイはサミット参加者の中に伝説の剣に詳しい人物がいないか尋ねると、テラン王フォルケンの名が挙がる。ダイたちはパプニカに到着していたテラン王に謁見する。テラン王は覇者の剣に使用されているオリハルコンは神が作ったとされ、わずかな量だけが人間に与えられたのだと話す。それゆえオリハルコンで作られた覇者の剣より強力な剣はこの地上にはおそらく存在しないとダイたちへ告げる。せめて他の強力な剣はないかと問うダイ。テラン王は占い師であるメルルを呼び、ダイの目的のものを探す占いを依頼する。占いで導き出された言葉はランカークス。それはアバンの弟子になるため家出したというポップの故郷の名であった。てごめんね、無理やり付き合わせてしまって。あなたがいれば力になってくれると思ったから。いえ、私もぜひ皆さんに協力したかったんです。よかった、優しくて温かい人ポップさんが好きになるわけね。なかなかいいところじゃんか。ちっちゃい村だぜ、何一つ変わっちゃいね。店はこの先だ、俺はここで待ってるからな。
本当に来ないつもり？親父と会ったらヤバいんだって。あの女の人、武器屋の人かな。母さん！ポップ、ポップなの？え、ああ、ポップ母さん、ごめん、ごめんよ。ポップのやつ、本当は会いたくてしょうがなかったのね。親父！あなた、ポップが帰ってきたんですよ。ポップ、よし。勝手に家を出てったきりで1年以上も音沙汰なし。今更どの面下げて帰ってきやがったんだ。ギエー、おじさん落ち着いて。お客さんが一緒とは知らず恥ずかしいところを見せちまったな。しかしうちのバカ息子が勇者の手助けをしていたとは信じられんよ。ポップのおかげで俺たちはこうして生きていられるんです。それでおじさん、さっきの話ですが。ああ、伝説の剣ね。俺の店にそんなものはない。だがロンのところになら何かあるかもしれんな。ロン？最近知り合った魔族だよ。親父、その魔族ロンベルクっていう名前じゃないのか？ああ、そうだが。ヒュンケルから聞いたんだ。奴の魔剣や魔装を作った魔界最高の名工の名前が確かロンベルク。そいつに頼めば。どうかな。森の中に隠れるように住んでいてな、人に会うのが嫌いなんだよ。帰れ。俺はもう二度と気合を入れて武器を作ることはない。ましてや世界最強の剣などと夢みたいなことを。そんな、あなたが最強の剣を作ってくれなかったらもう頼る人はいないんだ。俺の興味は自分の作った武器がどれだけの威力を発揮してくれるかだけだ。ところがどうだ、最近はろくな使い手がいない。どんな強力な武器も持ち主がバカじゃ飾りみたいなもんよ。その辺に転がってる剣、坂台稼ぎに作ったものだが波よりはマシだ。くれてやるから持って帰れ。波よりマシじゃダメなんだ。あなたの鎧の魔剣ですら一撃しか俺の力に耐えきれずに消滅してしまった。お願いします、あの魔剣よりも強い剣を作ってください。でないと神魔合流剣に打ち勝つことはできない。何？神魔合流剣だと？あの剣と戦ったのか？結果はどうだった？相打ちだった。相手の剣も折ったけど、でもこっちは剣が消滅しちゃったんだから負けかも。折った？俺の剣で神魔合流剣を折ったのか？いいぞ、そいつはすごい。おいロン、どうしたんだ？これが喜ばずにいられるか。神魔合流剣こそ神が作ったと言われる地上最強の剣。この俺が100年以上も追い求めてやまなかった究極の武器だ。それを強度的に劣る金属で作ったあの魔剣で折ったんだからな。大した坊主だよお前は。持ち主がお前なら地上最強の剣ができるだろう。同じ材質で俺がお前のために作れば必ず神魔合流剣に勝てる。お願いします、早く。慌てるな、同じ材質と言ったろ。神魔合流剣と同じオリハルコンだ。
オリハルコンを見つけてこい。なんで振り出しに戻っちまった。でもオリハルコンさえ見つければいいんでしょ。なもんそう簡単に。覇者の冠、ロモス王がオリハルコンでできてるって言ってたな。デルムリン島だ。じいちゃん、あれあれどこ。俺の覇者の冠。いきなりなんじゃ。奥のどこかにあるはずじゃが。どこだ。あった。片付けていかんか。ごめん、急いでるから。大君、ロモスの王様、この覇者の冠、武器に変えていいですか。オリハルコンの剣を作るんです。それはすでにお前のものじゃ。世界の平和のために役立つ武器として生まれ変わるのに何の異論があろうか。ありがとう王様。ベンガーナ国の船入港します。あんな目立つ船で。レオナ姫、あなたの呼びかけに応えて出陣したよ。ベンガーナ王、行動は秘密裏にとお願いしたはずです。あのような軍艦で来られては。それにあの武器は何じゃ。戦車だよロモス王。我が国が誇る精鋭戦車部隊だなあアキームよ。はっ。我がベンガーナ戦車部隊は世界最強の陸軍と自負しております。これからは兵器だよ。大砲の前には剣も魔法も無力だ。サミット、世界会議とはつまり我が軍がどう魔王軍を攻めるかの作戦会議であろう。どれ、会場はどこだ。こちらへ。王の中にもあまり感心しない者がいるようだな。クロコダイン、こんな時に悪いんだけど、俺たちは。心配せずに行ってこい。パプニカには俺もいるし、ま、あいつらもいることだしな。じゃあポップ、もう少し休ませろ。何回ルーラで飛んでると思ってんだ。どう、勇者の剣。相変わらずだよ。冠を炉にぶち込んだっきり、まだじーっと台の手を見ている。昔人と武器は一つだった。人は強き武器に恥じぬよう努力した。強き者がいるからこそ武器も日々進歩した。今はどっちもクズだ。だがお前なら今一度最強の人間と最強の武器が合わさった姿を見せてくれるだろう。ジャンク、手を貸してくれ。こいつは大仕事になる。ロンが取り憑かれたみてえに剣を打ち始めた。手伝いは俺がするから、奴の集中力を乱すな。何でもこの剣は大君のために作られる新たな命なんだそうだ。だから波の武器を作るようなわけにはいかんらしい。だから大の手をずっと調べてたのね。剣を振るうことになる大の手を。真の武具は持ち主を選ぶっていうもんな。分かったよ親父、頼むぜ。お前なんぞに言われるまでもねえ。お、どうしたんだお嬢さん。見えるんです、何か巨大な影が。恐ろしい力です。このままではパプニカが滅びてしまう。ベンガーナ王、
何度も言うように世界の国々の武力が一つに集まらねば魔王軍には勝てぬ。そのためにわしらはこうして集まったのじゃぞ。その主力は我が軍だろう。安心して任せろと言っておる。ベンガーナ王、我らリンガイアも城塞王国と呼ばれた強国でしたが、魔王軍の潮流軍団によってわずか1週間で滅ぼされてしまったのです。あの強さ、恐ろしさは戦った者しかわからない。失礼ながら帰国が未だ健在なのは敵の戦力が本腰ではなかったというだけのことでありましょう。無礼だぞバウスン将軍。世界一と謳われた我が軍の戦力を知らんのか。ダメだわこんな調子じゃ。せっかく開いたサミットだというのに。見ろ、あの最新鋭、世界最大級の軍艦を、あの最強の戦車部隊を。魔王軍はいかなる軍勢を率いてこようが、ビクとも。あの顔は祈願像。ヒュンケルの推察は当たっていた。祈願像はそれ自体が巨大なる魔人とも言うべき移動要塞だったのだ。おい、なぜあんな巨大な敵が接近してくるのに気づかなかったんだ。それが海の上に霧が出ていたので。霧だと、まさかミストバーンか。ベンガーナの船、ハドラーの睨んだ通りか。世界の首脳陣がこのパプニカに集まっている。バーン様に盾つこうとするアリどもめ、いぶり出し踏みつぶしてくれるわ。私たちを全滅させることが目的です。この会議のことを知っているんだわ。アキム、戦車部隊の指揮を取れ。我がベンガーナ軍の真の力を見せてやるのだ。戦車は負けん。あんな岩の塊など粉々にしてやるわ。行くぞ。待て、あれはただの岩石の巨人ではない。避難場といって魔王軍の総本山とも言うべき要塞なのだ。まともに戦っては無駄死にするだけだ。国王陛下、ベンガーナ軍の進化を見せようと言われた。勝敗はどうであれ、我らは世界の先陣を切って戦う勇気を見せねばならんのだ。いけすかぬ男と思っていたが、やつもやつなりの忠誠心を持っている。なかなかの武人よ。死なせたくはない。クロコダイン、待たせたな。やっと完成したぜ。伝説の武器の命とも言うべき魔法玉が無事だったんでな。パプニカの金属で新しく作り直してやったんじゃ。名付けて帰ってきた真空の斧マーク2じゃい。片付けない。これさえあれば100人力よ。頼んだぞ。わしも追って駆けつけるからな。ダメだわ、まだおばあ様のようにうまく水晶玉を扱えなくて。もう十分だぜ。一目で分かったよ。とんでもねえのが来やがった。戻ろう、パプニカへ。待て、忘れたのか。この剣はお前のために作られている。いわばお前のためにこの世に生を受けるのだ。波の武器とは違う。
魂があるのさ。剣がお前の魂と呼応し、主人として認めた時に地上最強の力を発揮する。だからお前はこいつの生まれる様を見届けなくてはならないんだ。剣を振るう者の心の声が必要なのだ。その心の声がなければこいつはただの武器になり下がってしまうだろう。ロンベルクは命を懸けているわ。この最強剣を生み出すのにはきっと私たちには計り知れない神がかり的な力が必要なのよ。よし、ダイはこの場に残れ。そして剣を完成させるんだ。その間魔王軍は俺たちが防ぐ。あんなバカでっかい敵、みんなで力を合わせなきゃ勝てっこないよ。だからこそお前は残るんだ、ダイ。奴らは世界中の王様を一気にぶっ潰そうとしてんだぞ。今こそお前の勇者の剣が必要なんじゃねえか。俺たちじゃ時間稼ぎも務まらねえと思ってんのか。ここまで生死を共にした仲間にそらねえだろう。任せといて。みんな、そういうことだ。今は俺たちに任せておけ。はあ、さっきの俺のセリフかっこよかったよな。あそこまで行っちゃもう逃げられねえぜ。あんなバカでっけえ敵とやり合うなんて今度こそ殺されちまうかも。畜生。なんだあいつ、ビビっちゃってますぜ。マムさん大丈夫なんですかね。平気よ。ポップは一見頼りなく見えるけど、どんな苦しみにも恐怖にも必ず打ち勝ってくれる人だわ。今までもずっとそうだった。ビビっててもしょうがねえ。出たとこ勝負だ。親父、少しはロンベルクの役に立てよな。うるせえ、てめえこそ皆さんの足を引っ張るんじゃねえぞ。命あってこい。じゃあな、行ってくるぜルーラ。また行ってしまったのね、ポップは。ああ、だがな、あんな真剣な目をしたポップを俺は初めて見たよ。いつの間にか男の目になってやがった。あの子が出て行ってしまった時にはアバン様を随分お恨みしたけど、今は感謝しよう。あいつを一人前の男にしてくれた人に。見たか、無敵のベンガーナ軍の威力を。勝てる、勝てるぞ諸君。姫さん、あの巨人はどこ。港よ。でもどうしてそれを。メルルのおかげさ。だからすっ飛んできたんだ。ダイ君は一緒じゃないの。あいつは地上最強の剣を作ってる。もうちょっとで出来上がるんだ。だから俺たちだけで先に来た。なんとか足止めしようと思って。はっは。何が地上最強の剣だ。そんなものに頼らずとも見よう。あの巨人は間もなく我がベンガーナ戦車部隊によって粉々にされるだろう。ダメです、聞いてません。あの爆炎の中のエネルギーは全く衰えていません。むしろ打ち方やめー。もはや跡形もないはず。危ない。
バカな奴らよ。結局自らの手で暴いてしまいよった。この祈願城の真の姿をな。パプニカの王女レオナよ、そして世界の指導者たちよ、我は偉大なる大魔王バーン様の配下、魔影軍団長ミストバーンである。お前たちに命令する。死ね。お前たちには一片の存在価値もない。大魔王バーン様にとっての害虫だ。降伏すら許さん。死ね。この国ごと地上から消えよ。バーン様のお耳に届くよう精一杯大きな最後の叫びをあげるがいい。一緒に行きましょう。害虫だと、降伏すら許さねえだと、俺たち人間は地上のゴミだってのか。何様のつもりだ。許さねえ。待ってポップ、私も行く。レオナ、隙を見て逃げて。無茶しないでね、二人とも。ポップ、落ち着いて。冷静さを欠いて勝てる相手じゃないわよ。分かってるさ。だけどなんだか無性に腹が立って。畜生め、俺たち人間だってそうちっぽけじゃないってとこを見せてやるぜ。おっさんたちが囲まれてる。私が加勢するわ。でもよ、お前の戦火烈光剣って生き物にしか効かねえんだろ。ああいう奴らにも効くのか。ああいう敵はね、パワーで砕くのよ。
気を引き締めてかからねえとな。てめえの相手はこの俺だ、デカブス。頭を吹っ飛ばしてやら、イオラ。どうだ、風穴ぐらい開いただろ。開いたけどちょこっと。今度はハエか。落とせ。魔法トーン、やべえ、今魔法を封じられたら冗談じゃねえ。やったな。早くできてくれ。ダイ、心を乱すな。お前の心の乱れは剣にも届く。安心しろ、こいつが完成すればいかなる敵とも互角以上の戦いができるようになる。俺を、この剣を信じてくれ。そしてジャンクの息子たちのこともな。はい、頼むぞ。ポップ、マーム、パプニカのみんな、俺もすぐ行くよ。待っててください、マームさん。今この僕が颯爽と救援に行きますからね。待っとれよ、今パプニカ随一の発明剣豪バザク様が助けに行くからな。なんだこいつ、数が多すぎる。一気にあれを。ポップ、フィンガーフレアボムズを使ったんだってな。二度と使うな。え、なんで。あの技は禁止法に近い、生死を顧みない化け物だからできるんだ。波の人間が使うと寿命が縮まるぞ。いかに仲間のためとはいえ、そんな無茶を続けていると師匠大丈夫かよ。まさかあんたも。近いな、この調子じゃ。だが縮まって100年なら長すぎるグレーだ。
アバンやロカのことを思えばな。いいかポップ、お前はまだ若い。無理せずともいずれは強力な呪文が身につく。わかったな。なんという軍勢だ。ひるむな。隙を見せたらやられるぞ。助っ人参上。なんちゅう石頭じゃ。あちぇ。みんな無理するな。いずれ強力な呪文が身につく。いずれじゃ困るんだ。いるのは今だぜ師匠。フィンガーフレアボムズ。ヒューイー。あいつ、いつの間にあんな呪文を。ポップ負けてられないわ。こっちもやるわよ。どう、離れ真空の罠。みんな散れ。イオラ。見たか、全滅だぜ。ポップ大丈夫？ああ平気さ、ちょっと疲れただけだよ。さあ残るはデカブツだけだ。それで勝ったつもりか、愚か者どもが。我が魔影軍団は不滅の軍団。暗黒闘技がある限り何度でも蘇る。この祈願城の右胸に位置するラングの間では常に新しい鎧兵士に暗黒闘技を吹き込んでいるのだ。ラングの間、そういえば祈願城にそんな開かずの間があった。じゃあ奴らの軍勢は無限なのか。くそ、いくらやっつけても減らねえなんて。もうダメかもしれねえ。これは情けないぞポップ。仮にもアバンの使徒を名乗るならこの程度の敵で泣き言を言うな。全て倒せばいい。たとえ奴らが何百回生き返ろうとな。アバンの一番弟子は伊達ではない。戻ってきた。アバンの一番弟子は伊達ではない。ヒュンケル、来てくれたか。やかましくて修行に没頭できなくなったんでな。黙らせに来たのさ。くっ、気取りやがって。相変わらず狙ったようなタイミングで出てきやがって。ヒュンケル元気そうだな。
マム、だが積もる話はあのデクノボウを倒してからだ。愛も変わらずの自信過剰だな、ヒュンケル。そこから出てこい、ミストバーン。どうせ最後に貴様は俺に倒されるのだ。いらぬ手間は省きたいからな。お前は知らぬの、我が魔影軍団の強さ、この大魔王様からいただいた祈願状の恐ろしさを。あれはフレイザードが使った魔影軍団最強の鎧。しかもそれが3体。行け、デッドアーマーたち。
アバンの一番弟子は伊達ではない。すごいわ、ユンケル。以前、あれほど苦心して倒した敵をいともたやすく葬り寄って。くそ、悔しいけど、あいつは強えや。天才だぜ。あれは、グランドクルス。さあ、くだらん前座は終わりだ。出てこないと、城の首ごと吹っ飛ばすぞ、ミストバーン。出てきやがったな、ミストバーン。お前たちは手を出すな。バカ言ってんじゃねえよ。これ以上一人でいい格好しようなんて。手を出すんじゃない。ちぇ、何だってんだよあの野郎。許してやってくれ。ミストバーンはヒュンケルが魔王軍にいた頃、暗黒刀法を教えていた男なんだ。アバンを光の巣とするならば、ミストバーンは闇の巣。いわばこれは闇の巣帝同士の戦い。ヒュンケルにとっては悪しき過去への清算なのだ。やっと俺と戦う覚悟ができたようだな、ミストバーン。一言断っておこう。お前ごときの技ではこの祈願城はびくともせん。だがあえて出てきてやったのだ。魔王軍を裏切り、バーン様に対し私に恥をかかせたお前をこの手で葬ってやるためにな。ずいぶんと喋るようになったな。俺に物を教える時ですらほとんど口を聞かなかったくせに。うん。そう気にすることもないさ。すぐに昔のお前に戻してやる。俺に倒されればお前は永久に無言のままだ。無理だ、お前の力では。終わらせてやろう。やっと俺と戦う覚悟ができたようだな、ミストバーン。一言断っておこう。お前ごときの技ではこの祈願城はびくともせん。だがあえて出てきてやった。魔王軍を裏切り、バーン様に対し私に恥をかかせたお前をこの手で葬ってやるためにな。ずいぶんと喋るようになったね。俺に物を教える時ですらほとんど口を聞かなかったくせに。アバンの舌を舐めるな。ヘアグランドクルース。足元にも及ばぬ。この程度で止められると思うな。地獄でのた打つがいい。これで終わりだ、ブラッティースライド。アブド。先生、見ていてください。グランドクルース。暗黒の力に限界はない。忌まわしい力だ。これまでか。すっげー連続攻撃だ。なんだ、一体何をした。にわか仕込みの槍などだ。私の必殺の一撃には太刀打ちできんぞ。にわか仕込みかどうかその身で味わえ。アバン流操作法解明戦。ビュートデストリンガー。ユリカ、超高速で伸びる鋼の爪だが見切った。バカも、この技は左右を問わぬ。これはトーマ化学症。魔導の技ゆえ二度と使うまいと思ったが、お前の最後にはふさわしかろう。自分が教えた技で死ね、ミストバーン。さあ、その手で自らを貫くがいい。やれ！
ヒュンケル！こんなはずはない。俺の傀儡掌は完璧の技。本家のお前ですら及ばぬと認めたではないか。やはりな、ヒュンケルよ。お前は不思議団長であった頃よりも弱くなっている。正義に傾いたお前に以前のような暗黒闘気はない。貴様、何を。お前は父親からおもちゃをもらったことはないのか。壊れたおもちゃはこうなるのが運命だ。バカな、なんて無茶を。まったくだ。いや、無茶というより無益と言った方がいい。そんな役立たずのために自らを傷つけるとはな。バカ言わないで。ヒュンケルほどの達人が役立たずだなんて。その男を達人と呼べたのは魔王軍で魔剣戦士と呼ばれていた時まで。今は半端に善悪の武術をかじっただけの野良犬よ。ふざけんな。俺は修行を怠ったことはない。アバン流操作法も特訓し、強くなることはあっても弱くなろうはずがない。理由はただ一つ、お前の暗黒闘気の力が弱まっているからだ。かつてのお前はアバンへの憎しみをたぎらせ、私からその操り方を学んだ。だがお前の心の奥底にはアバンの優しさへの憧れと感謝があった。お前はそれを復讐の二文字のために無理やり心に押し込めていたのだ。そのため相反する二つのエネルギー、すなわち正義の闘気と暗黒の闘気の双方を併せ持つことのできる究極の戦士が生まれたのだ。善と悪との両方の力を兼ね備えた肉体、それがお前の不死身の強さの秘密だったというわけだ。正義に目覚め、グランドクルスをはじめとする光の闘気を頼るようになった貴様は、もはや半減した力しか持たぬ。真の暗黒の力を持つ私には勝てぬわ。嘘だ。そんなことが信じられるものか。死ね、ヒュンケル。私の過去の汚点は私自身が始末する。ヒュンケルには手出しさせない。私が相手よ。てめえの相手はマームだけじゃねえぜ。俺たちもいるってことを忘れんなよな。この場にいる全員を同時に相手にすることはできまい。愚かな虫どもは網にかかったことにすら気づかぬと見える。なんだこの雲の巣みてえなのは。トーマメ祭神。信じられん。ミストバーンの暗黒闘気の底力なのか。勝てん。俺もなんとか暗黒の力で対抗せねば。勝負にならん。この滅災人の中で体を動かせるのは私だけ。さあどうしたヒュンケル。私の話を嘘だというのなら、お前の暗黒の力でこの闘気の流れを打ち破ってみせろ。くっ、己ミストバーン。憎悪を燃やすんだ。奴への憎しみと殺意をたぎらせるんだ。力を、暗黒の力を。ダメよヒュンケル、いけない。憎め、憎むんだ奴を。かつてアバンにそうしたように。やめて。ヒュンケル、あなたが邪悪な力を取り戻さなければ、このままみんなやられてしまうかもしれない。でももう二度とあなたのすさんだ目は見たくないの。戦うなら正義の力だけで戦って、あなたなら必ず勝てるわ。
反撃すら諦めたようだな。それもよかろう。二人まとめて死ね、ビュートデストリンガー。同じ具を二度繰り返すところだった。俺は正義の光にかける。バカな、今の一撃はまさか。今の技、大の空裂斬みたいだぜ。今無我夢中で繰り出した俺の技はもしやアバン流操作法虚空拳。できたのね、ヒュンケル。アバン流の最高奥義、空の技を。お前のおかげだ、マーム。強大な悪の力の誘惑から、お前の声が俺を呼び戻してくれた。今ここでお前に誓おう。たとえ死しても、俺は最後の一瞬まで正義の意志を貫くと。おい、まだ野郎の闘気は消えちゃいねえぞ。己ヒュンケル、人の顔が見たな。かっ、ああ、のお、ああ、ゴミどもが。よくもよくも我が素顔を暴きよったな。決して誰にも見せてはならぬこの顔を。逆上している。あの冷静沈着なミストバーンが。あの顔にはそれほど重要な秘密が。くそ、今一度虚空戦を。なぜ正義の武器が使えん。所詮はつけ焼きだ。もはやお前になすすべなどあるか。この国の人間全員に地獄以上の苦しみを味わわせて殺すことがバーン様へのせめてもの償いだ。泣け、わめけ、そして死ね。巨人の城が止まったままだわ。みんなが食い止めてくれているのよ。姫、ご無事で。敵に見つからないうちに王様たちを脱出させて。なんだと、立ち向かわんのか。国の総力を上げて。わしは逃げんぞ。最後まで戦う。国とはそこに生きている人々です。生き延びることが先決です。現状を認識してください、ベンガーナ王。帰国の軍艦も戦車部隊もあの巨人の前に粉砕されたのです。うるさい。それでもわしはベンガーナは戦う。何かいます。ここにいたか。見つかったわ。アバンの一番弟子は伊達ではない。これが
地上最強の剣。ああ、完成だ。こいつはダイのために生まれた、この世にたった一本の剣だ。したがってその名前はダイの剣以外にない。ダイの剣、俺のために作られた俺だけの剣。まるで手に吸い付くような一体感だ。これなら、うん、なんだこの剣、まるで鍵がかかったみたいに抜けないよ。言ったろ、そいつには魂がある。自ら戦う時と場所を選ぶのだ。お前が戦いの中で真の力を欲した時、その大の剣はお前の闘志に呼応して自らの封印を解くだろう。わかった。シャドウ、見つけたか。世界の王たちは大礼拝堂に集まっていました。よし、お前は祈願城を操り王たちを皆殺しにしてこい。やべえ。動き出した。こっちを目指しているぞ。いつでもいいから成果はちゃんと聞かせに来いよ。うん、本当にありがとう、ロンベルクさん。おじさんたちも。ダイさん、あの子をポップをよろしくお願いします。足手まといになるようならほっぽっといていいぞ。心配いりませんよ。おじさんたちが思ってるよりもポップはずっと強いんですから。じゃあ行ってきます。ルーラ、お前だけはこの手によってバラバラにちぎってくれる。なぜ俺にだけそこまでこだわる。俺が暗黒闘気を破るアバン流空の技に目覚めつつあるからか。それともお前の素顔の秘密に万に一つも気づきそうなのが俺だからか。ヒュンケル、死ね。それ以上のおしゃべりは許さぬ。どうぞ。ヒュンケル、何者何者もクソもあるか。ヒュンケル以外であのクグツ賞を断ち切れるのはあいつしかいない。ダイ、貴様か。ダイ、確かに我が暗黒闘気を完全に断ち切れるのは空裂山を極めたお前のみ。その通りだわ。でもなぜパプニカのナイフを。どうなってんだよダイ、なんでその背中の新しい剣を使わねえ。まさかまだ完成してねえのに来ちまったのか。どうも姿が見えんと思っていたが、新しい剣を探していたというわけか。面白い。その剣、ドラゴンの騎士の力に耐えうるものかどうか見せてみるがいい。やだよ、お前なんか見せる相手じゃないってこの剣が言ってら。何、小僧、のぼせ上がりおって貴様もこの滅災人に飲まれて果てろ。アバン流盗殺法空裂山。体が動く。
みんな。さすがに恐るべき力の持ち主。これで新しい剣を振るわれた。どうしたんだよ、新しい剣は。未完成なのか。そうじゃないんだ、この剣は。ダイ、奴は俺に任せろ。あれを見ろ。巨人が大礼拝堂に。あの祈願城に半端なパワーは通用しない。だがお前の力なら。行け、行くんだダイ。そうだぜダイ、俺たちだってまだ戦えるさ。レオナたちを守って。わかった、見ててくれ。みんな、ロンベルクさんが作ったこの剣の威力を。クソ、ミストバーン。ダイ、奴は俺に任せろ。無駄なあがきを。クソ、ミストバーン。最後にしよう。ブラッティーストーンだ。ジャッテフライ。トーマメサイジ。暗黒の力に限界はない。この国の人間全員に。アムド。アバンの舌を舐めるな。ここを墓場にしてやろう。俺はプライド。トーマス、はい、足元にも及ばぬ。ここを墓場にしてやろう。これまでか。勝ったぞ。よし、行くよ。シャドウよ、邪魔者が向かった。早く大礼拝堂を潰してしまえ。はっ。
ろうかな。剣で城が切れるか。ましてやこの天下無敵の祈願城に一体何ができるというのだ。あの祈願城に半端なパワーは通用しない。だがお前の力なら。行け、行くんだダイ。俺の剣を今こそお前の力を貸してくれ。これで最後だ。決めてやるぜ、メランゾーマ。ドラゴニックオーラ。チクショーめ、俺たち人間だってそうちっぽけじゃないってとこを見せてやるぜ。燃えろ。絶対に負けるもんか。大丈夫だったか。よかった、ほっとしたぜ。舐めるな。舐めるな。
王の全火力をもって灰にしてやる。まだまだ強くなるよ。俺の剣よ、今こそお前の力を貸してくれ。愚かな剣で城が切れるか。ましてやこの天下無敵の祈願城に一体何ができるというのだ。貴様も一緒に潰してくれるわ。自慢のこの祈願城が切られるとは。あの小僧一体何を。すごい、普通に技を使っただけでまるで天を裂いたみたいな破壊力だ。これにもし俺の力の全てを込めたらどうなるんだ。全門解放だ。この祈願城の全火力をもって灰にしてやる。そうはさせるか、ドラゴニックオーラ。どこだ、どこへ消えた。ん、中央の間、この玉座の真下だと。くらえ。うやービストバーン様。巨人の城、真っ二つに。ものすげえ。